はい、どうも、移動ありがとうございます。テッシーでございます。ファイアエムブレム紋章の謎第4章続き後半戦です。まあ、と言いましても、あとはもうマルスがオグマと合流して城を攻めるだけです。ここ経験値結構、まあ、カチュア育てますかね。そうしましたら、はい、カチュア育てましょう。ちょっと他のメンバー移動させてる時間がもったいないかなと。カチュアと、ああそっか、ハンターがいるのか。ハンター怖いっすね。あれ入れなくなっちゃった。ここやばいな、やばいっすねこれ。大丈夫かな、敵出てこないかな。ちょっと怖いっすね。うん、まあいいでしょう。これで倒しまして、はい、必殺出ましたね。出て、まあ、シリウスは回復させましょうと。うわー、マルス、そっか、ここの上の村。うわー、マルスレスキュー、あー、マルス連れてくればよかったか、逆に。まあ、いいでしょう。はいはい、大丈夫です。どんどんサクサク。うわー、ほら出た出た、ほら出た、言ってたことが本当にそのままになりましたね。ウォーレン頑張れ。このクソ熱い砂漠の中で出てきやがってみたいなね。まあちょうどね、レベル上げでちょうどいいかな。まあ、ライアンとかで叩いて。おお、ゼオノかこいつ。やるやんけ。ウィスター。ふう。うわー、次切れた。まあいいでしょう。動画で倒そうかなと思ってたんですけどね。まあちょっと一回塞ぎましょう。ちょっと一回塞ぎますね。こっちから行った方がいいのかな。そうしますと。ガウト、はい。お、1000ゴールドいいですね。ありがとうございます。で、まあパオラいっちゃいますか。ハンターと、ああじゃあまあ。そこぐらいまでですかね。回復させてあげて、どんどんおびき寄せてあげちゃいましょう。ここですかね。ここはちょっとまだ開けたくないな。ちょっとまだ開けるには早いかな。あとはマルスを動かしてあげて、はい、ターン終了。いやー、この動画結構地味になりますね。申し訳ないですけれども、いかんせんマルスが、まあレベル上げ動画みたいな感じだと思っていただければと思います。もちろんもうどんどん攻めていくだけなんで。お、届いたか。お、鋼の弓持ってますね。攻撃力高いか。じゃ、もしかしたらここも出てくるのかもしれないですね。
とこうやっといてみましょうか。でジュリアンも回復させたいのでマルスか。かあ、じゃあこいつらも鋼か。やるやんけ。降りちゃえばどうってことないですね。レディソード。お、一撃かなもしかして。ああ、必殺は出ましたけど、17。ワードスライス、コンブギルで最大 HP。力と守備力上がってほしいんですよね。一撃ではないと。OK。使用回復と。ライブの杖がそろそろなくなりそうですね。これローズマリーシア、ユミナ、ユミナさんがですね、ユミナ育てましょうか。ユミナが確かあの復活の杖を使える気がします。でも復活ここじゃないのかな、 使えなかった気がするんですよね。どうしましょうか。まあ、あの前回暗黒戦争、違う暗黒竜かの時は一度ちょっとミスでチェイニーを殺してしまって、まあオウムの杖で生き返らせてなんとか事なきは得たんですけれどもね。いや、ちょっとあの時はまあ焦ったというか、うわやっちまったって感じでしたよね本当に。とどめは動画。テオノは間接攻撃できますけど命中率が一貫性低いですね。動画は素早さが低いので相手の攻撃力もなかなか、ああ命中率もなかなか上がると。技幸運が上がった。素早さは上がんないか。鋼鉄の剣、ああ鉄の剣誰も持った、ああシリウスが持ってる。手やりと交換しますか。これはオグマに任せましょう。ういういと技幸運武器レベル、力と守備だな。さっきからちょっと言ってるんですけど、はい、ターン終了。あれ、バイキングはもう出なくなっちゃったぞ。大丈夫なのか。かわせ、はい、当たると。うわ怖いな、これは怖いっすね。17。大丈夫だと思うんですけどね。ちょっとじゃないですけど怖いのでオグマでとどめを刺します。キーレディス
そう。あれ、ボスは誰で倒しましょうか。バイキングさんが出なくなっちゃいました。まあ、ジュリアンを、まあ、ちょっと回復させてあげてどう出るかですね。まあ前回のマップと比べたら全然、まあ楽ですよね本当に。もうだってね、楽ですもんね。けどで、ボスは銀の斧、関節がなかったのでまあ楽勝と。まあシリウスで倒しますか。24、ちょっとでも怖いんで念のため待機で相手から先行させる方法です。あー、バイキング1体しか出ないのかな。もしかするとガイル、お願いだ許してくれと言っても無理だな。しゃあねえな、頭をかち割ってやる。銀の斧強いですからね。おお、シリウスに11のダメージを与える。はい、一ターンで終わっちゃいましたね。ご苦労様です、と。技、銀の斧を持っていた。覚えてやがれ。これで敵は全滅しましたね。はい、あとはマルスが頑張るだけです。ここも出てこないのかな。そうしたらちょっとなんか寂しいというか。あ、やべ、やっちゃいましたね。あとはそこですかね、出てくるとしたら。うわー、もう出てこないか。敵倒しちゃったから出てこないのかな、もしかすると。ちょっとそうかもしれないですね。何あるんだろう村。念のため、はいと。お、出ました。ハンターか、鋼か、マジか。うおー、効く。まさかのハンター。おー、いけた村。お、あれ、カシムじゃないか。こんなところで何をしてるんだい。あ、マルス様。うー、実は母が病気で薬を買うためにお金がいるんです。でもタリスじゃ稼げないもんですから、こんなところまで出稼ぎに来てるんです。そうか、大変だね。お母さん早く良くなるといいね。じゃあまたね。マルス、ちょっとなんで逃げようとしてるんですか。待ってください、母が病気でお金が。うん、あ、そうか、ごめん、少しくらいならあるけど、これでいい？お前、王子が言うような態度とセリフじゃないっすよね、これ。マルス様、ありがとうございます。
僕みたいな男にそんなに優しくしてくださるなんて。カシム、そんなオーバーだよ。困ってる人がいたら助けるのは当然だろ。いいえ、マルス様、あなたは僕の恩人です。僕もマルス様のお役に立ちたい。どうか連れて行ってください。僕はあなたにこの命を捧げます。おお、カシム、おお、キラー棒持ってる。え、強っ。強いな。まあでもカシムもね、ちょっと第1部で頑張ってもらったので、まあ2部ではやっぱりゴードンの方をね育てていこうかなと思っておりますんで、今回はまあちょっとお休みという形でね、お願いします。何をお願いしますかよくわかんないけど、クリティカルが 1% の確率で出ると、ジュリアン頼むぜ。エイド、盗賊はね攻撃力とかが低いんで、なんとかちょぼちょぼねこうやって倒していかないとなかなか厳しいものがあるんですよね。でマルス、まああとマルスだけですね動かすのは。お、バイキングが現れた。おお、こっちから来ましたね。いいっすね。お、テオノか、かわした。うまいね、カチュは。じゃあまあこれはちょっとファイヤーで削って、かわした、うまい。お、おお、いいね、ユベロさん。ちょっとびっくりしちゃった。ういと、ちょっとねペガサス3姉妹レベル上げていきたいんで、手斧ちょっと怖いんでね。はいと、ちょっとやっぱり時間だけがかかっちゃってる感じですかね。ここにもう一回出てくるかな。お、バイキングが現れた。おお、そこだけか。お、ユベロ来ましたね。まあかわしていく。はい、ういっと、ういっと。これは面白い削り、削りですね。まああとマルス制圧するだけですからね。カチュアもちょっとずつレベル上げていってっていうね。これあの戦闘局もですね、こっちから攻撃した時と、まあ、こっちの味方から攻撃した時と相手から攻撃した時がちゃんと違うんですよね。細かいところなんですけれども。おう、バイキングが現れた。お、こっちと今度また向こうですね。ジュリアン避ける。うわ、受けた。うわ、かわした。でも攻撃与えた。ほうほうほう、ユベロさんはかわしてくれますよね。はい、ユベロ子供だけどもう大人の格好で戦ってますね。かっこいいっすね。もうマリックみたいな感じですよね。それをね、子供が頑張って削ったのをカチュアは取りに行くというね。なんて女だっていうね。で、レビ自分だけレベル上がってね。OK と、あと1ターンでいけますね。10か。これ倒して。OK。終了です。
お、また現れました。いいですね。じゃあこれが最後ですね。おー、初ヒット。じゃあ勝ち屋さんにしっかり締めてもらいましょう。ちゃんと締めてくださいよ、勝ち屋。締まりをね。はい、 OK。 じゃあ制圧しますと。シリウスちゃんどいてくれ。やり残したことないですよね。念のため村は全部行ったし、ちょっとねそういうのがね忘れちゃうと怖いんで、買い物してなかったとかね、大丈夫そうですね。制圧。お、マルス様。シーラ、どうしたの？君がこんなところまで来るなんて。まさかアリキアに何かあったのでは？マルス様、アリキアが帝国軍に襲われて、アカネイア、グラ、オレルアンの連合軍に奇襲を受けて騎士団を全滅。全部じゃん。全部から攻撃受けてるやん。やばいな。城も落とされてしまったの。なんだって？まさか、アリキアが。ジェイガン、これは一体どういうことだ？無念です。一番恐れていたことが起こりました。ハーディン皇帝は、ラングの話を聞いて、我らを反逆者にしたのでしょう。王子、お許しください。私がついていながら、このようなことになるとは。だけど、僕にはまだ信じられない。あのハーディンが我が国を攻めるなんて。ハーディンはラングの言葉を信じて、僕が本気で反乱を起こしたとでも思ったのか。いや、それにしてはあまりに早すぎます。準備がなければ、こうは早く攻撃できない。おそらく、グルニア遠征そのものが仕組まれた罠だったのでしょう。そして、マケドニアの反乱も。我らはアリティアから遠ざけ、戦力を鈍させてから襲う。ハーディンは最初からそのつもりだったのです。ラングのことは我が国を攻める口実に過ぎません。バカな。それじゃハーディンは理由もなしに我が国を攻めたというのか。何もかも彼が仕組んだ罠だったというのか。信じられない。まさかハーディンが。王子、いずれにしても我が国はアカニアから攻撃を受けたのです。それも何ら予告もなく突然襲うなど、騎士として最も恥ずべきこと。こうなれば我々も全力を持って戦うしかありません。くっ、ハーディ、なぜだ。王子、シーダ様、それで他の者はどうしたのです？エリス様はご無事なのですか？それが、エリス様は私を逃がすために身代わりになって、他の方は分かりません。アベリやエストも戦ってくれたようだけど。マルス様、ごめんなさい。私だけ逃げてくるなんて。でもマルス様にこのことを伝えたかったのだから。シーダ、泣かないで。分かってるよ。君だけでも無事でいてくれて本当によかった。謝るのは僕の方だ。君たちをこんな辛い目に遭わせてしまって。アリティアは取り戻す。たとえハーディンと戦うことになろうとも、きっと取り戻してみせる。はい、ということで物語がぐっと動きましたね。まあマップ自体はそんなに難しくはなかったんですけれども、いよいよね、何でした？英雄戦争編ですか。ここから物語が本当に本格的に動く気出すよっていうね、そういった感覚というかね、描写で大変雰囲気が盛り上がってまいります。では、次回ですね、5章をもちろん次の動画でアップしますので、そちらの方もご視聴よろしくお願いできればと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。失礼いたします。